こんにちは、ふみです。本日はですね、神秘の次元コンティニューありの方のゼロ次元の創造収録タイプ以上必須なんですけども、前回は、ゼロチャレンジを正月リーチェとラフィーネをリーダーでやったんですが、今回はラフィーネで、ハロウィンチャコルとかね入ってない編成でやってみたので、そちらを紹介していこうかなと思います。で、1個ね最初にちょっと言っておきたいんですけど、この後後付け実況するんですけども、ちょっとね HP のね計算を間違えてまして、ボスの半分の発狂で負けております。はい、でもただこれは本当に HP の調整を間違えただけなので、HP をしっかりと持っていただければ勝てる編成になっております。そして、今回パーティーがこんな感じなんですけども、はい、でこれの通りに組めば HP もしっかり8万2000かな、変身後で漏れてるので、問題なくいけると思います。で、立ち回りはほとんど一緒なので、そのままね、ちょっと HP 間違ってるままですが、後付け実況していく感じになります。パーティーを紹介していくとですね、ラフィーネがリラチェン耐性の武田武器、フェゴランが聴覚性が5色攻撃評価の潜在が、お邪魔目覚め耐性の遅延ガニ、でもこのダンジョン遅延いらなかったかなと思うので、遅延いらないなっていう方はなんか回復持ったり HP 持ったりしていいかなと思います。そしてオロチの武器で威嚇ですね。で、正月リーチが4色攻撃強化の潜在が無効貫通のアシストが、水着風神。そして、この間交換した闇アテナを使いまして、聴覚性が超コンボ強化の、潜在が無効貫通になってるんですけど、これ動画ではね、なんかね、消せない潜在にしてたんですけど、使わなかったので無効貫通でいいかなと思います。で、空いてる枠は、回復強化とか HP 強化とか何でもいいです。で、イノスケの武器で、正月じゃないや普通のアテン、闇アテンですねが聴覚性が5色攻撃強化の、無効貫通の遅延が2の10連ガチャとかですね。そしてフレンドさんのラフィーネが、潜在はね、無効貫通あんまり意味ないので HP 持ってますね。 HP を3つ持って、アシストがレバーテインですかね。HP 漏れるプラス、暗闇も漏れるので、それを使っております。で、バッチも HP 強化でやっていきたいと思います。後付け実況していきましょう。はい、ということで1階からやってまいります。まず、ラフィーネ1段階目変身して、闇アテナの、進化スキル1個目ですね。で、威嚇を真ん中に刺していきます。はい、変身して威嚇刺したら闇アテナの後ろの10連ガチャドラでヘイスト。そしたらですね、威嚇が真ん中に効いてるうちに、両端を倒しに行きます。とりあえず平積みでいいかなと思うんですけど、間違えてね全体攻撃してましたけど、威嚇が効いてるうちに倒しに行きます。はい、 OK。 ちょっと盤面によってはね負けることもあるんですけど、はい2回目は、ここはねオロチが溜まっているので、フェゴランの後ろのオロチを威嚇をさせて、ここもラフィーネが変身するまで6色を決め続けて、削りながら決め続けて溜まったら変身っていう感じですね。はい、で、ここで一応ね、リーチ打ってるんですけど、後ろが溜まらないように、ちょっと早かったね、個人的に打つの。いいんですけど、はい。そしたら、両方変身してもらって、威嚇が効いてるうちに突破します。OK。挽回そう。ここはですね、特に怖くないんですけども、最初、指奪いとか復元だけ取り返しますね。ラフィーネと、アテンで取り返していきます。はい、そしたらもう取り返した後は全体攻撃を含めながら攻撃していくだけなんですけど、今ねすごい木が消えてなかったですね。落ち込んで決まりましたけども、はい、2回殴るだけですね、ここは。そう、こうやってね盤面変換されるんですけど、多色なので
かも指がね、これは素で30秒くらいかな、あるので、まあ大丈夫でしょうという感じです。はい、4回。4回は吸収ですね。リリーチェの吸収が継続してはいるんですけど、あと1ですね。はい、1になってるんですよ。で、次のターンもね、吸収が来るので、ちょっとリーチェ貯めます。はい、リーチェ貯めるために倒さないで、リーチェを貯めまして、ここで新たにリーチェを使ってから突破します。はい、次のターンもね、吸収が来ますということで、まあ、その辺はね、立ち回り分かってれば、あれですけどね、分かってないと間違えちゃうので、気をつけてください。倒しきれなかったですけど、まあ、怒るだけなんで大丈夫ですと。はい。パー。そしたら、5回かな ?6 回か ?5 回だ。ここは真ん中が吸収なので、真ん中をターゲットして、1回、平積みして、半分まで削ります。はい、こんな感じで。半分まで削るんですけど、あ、そうだ、言い忘れてたんですけど、今回闇アテナを入れてるので、基本的に闇が4つあったら、4つとかなんかまああったら、2way 意識していいと思うんですけど、今回私めちゃめちゃ忘れてて、あんまりね、2way で組んでないんですけど、まあ、組めるときは2way 意識した方がいいかなっていう感じですね。はい、こんな感じで、6回もクリア。OK。7回、あー6回だった。ここ、指針ですけど、まあ基本的に多分ワンパンできるかなと思うんですが、まあ無理せずね、うん、無理せずでいいと思う。確かカニンとかだとちょっと硬かった気がするんですけど、メイメイはワンパンできますと、まあ、闇多めに組んであげるのがこのパーティー的にはいいかな。はい、7回。ここも、このターンでワンパンできたんですけど、基本的には2パン狙いでいいかなっていう感じです。あんまり組みすぎると発狂を踏むし、今回落ち込んがね来たので抜いたんですけど、うん、2パン狙いでいいのかな。あんまり組みすぎずっていう感じで削っていってください。はい、OK。さて、8回、半分まで来ました。ここはね、オロチとかウリトラとかなんですけど、まあ、何が来ても一旦フェゴランを撃っちゃっていいかな。ロックされるんで。回復花火とかもあった気がするんですけど、フェゴランを撃って盤面を整えたら、ここも2パンしていきます。ここは普通に組んでも多分全然抜けないので、はい、組んでて大丈夫で、もう一回同じように殴ります。でまたロックしてくるんですけど、6色陣なんで、そのまま、なんか、リーチェとか打たずに、はい、打っちゃいましょう。はい、1番。OK。そしたら、9回が、リュウネ。はい、リュウネはですね、無効貫通なんで、そのまま削っていくだけなんですけど、まあ、ルーレットが、なかなかうざいよっていう人は、ラフィーネで書き換えていいかな。まあ、一応ね、ラフィーネループというか、結構かなりの頻度で使っていけるんですけど、あまりにも使いすぎると、ね、使えないターンとかも出てくるので、まあ、控えめに、いけるときは、そのまま行ってもらって、もう私はいけないので、使ったんですけど。はい。ここも2パンですね。しっかりと組んで2パンしていきましょう。まあ、この辺の道中はね、まあ、2パンしっかりできればいいんですけど、発狂踏みやすいので気をつけてください。そしたらエスカマリ、エスカマリはなんだっけ、闇目覚めですね。闇目覚めしてくるだけかなと思うので、普通に平積みして突破ですかね。まあ、さっきも言った通り 2way くぐるなら 2way がいいと思います。はい、結構ギリでしたね、これ。ワンパンしたけど。1回。吐く。ここは吸収ですね。リーチ後ろ溜まっちゃってるんですけど、後ろも、ダメージ吸収の武器なので、大丈夫ですね。一応ヘイストがあるので、アテンを打っている感じですかね。はい。そしたらここも平積みで突破していきます。ここね、暗闇あるんで、十字組める方は組んだ方がいいですね。私は普通に忘れてました。はい、
まあ一旦なんでいいんですけど、気にならない方は。12階ダンタリオン、ここも吸収ですけども、イオンターン継続なので求人の武器ですね。大丈夫ですと。暗闇怖かったんですけど、まあワンパンする気はないので、とりあえず6色決めてもらえばいいかな。めっちゃギリだけどね。うん、あんまり組みすぎない方がいいかなと思います。組めるなら全力で組めばワンパンできます。はい、13回、紙結びか、紙結びは HP 固定してくるんですが、2ターン行動なので、フェゴランを打って、2回殴っていくだけですね。ここは特に問題はないですかな、攻撃してこないんで。はい、ちょうど2番ぐらいでいけるかな、全力で組んでも。はい、 OK、 ここは楽でしたね、紙結びは。はい、そしたらボス1回目、ベース1回目、ここはですね、アシスト外されてカウントダウン、4ターンの間カウントダウンなので、カウントダウンが1になるまで適当にコンボしてもらって大丈夫です。結構柔らかいので、普通にワンパンできるので。はい、あと1になったところで、超暗闇を消しつつ、十字を踏みつつ、突破していきたいと思います。はい、十字2つ組める方は2つ組んだ方がいいけども、はい、まあとりあえず私は1個で。そしたら2段階目に入りまして、この方はですね、縦とコンボ吸収をどんどんね、下げながらやってきます。90縦、85縦とかどんどん下がっていきますね。なので、まあ普通に6色消しながら削っていくだけです。で、50縦ぐらいになった時に多分削れるなっていうぐらいの HP になってると思うので、普通に殴ってれば、まあそれぐらいまで、あ、そう、暗闇もね、十字もしつつ殴っていくという感じでございます。コンボ吸収に関しては、コンボドロップで生成してくれてるので、引っかかることはほとんどないかな、ほとんどというかないかなって思います、普通に組んでれば。はい、で、ここで50盾になったので、ここで君に行きます。まあ、闇多めの方がいいですかね。はい、そしたら21コンボで突破。はい、最終ボス来ます。真の姿を表した。いや、まだ作れてないんだよな、このなんだっけ、ブラックガードじゃなくて、なんだっけ、忘れちゃった、なんだっけ、名前忘れちゃったわ。ブラックホールじゃなくてビッグバンだ。はい、ここはですね、 LG がね、ここのパーティー搭載してないのでロックは解除できないんですけども、まあ多色なんでそんなに困らないかなっていうところで、私は無視してやっていきます。ここもひたすら殴るだけなんですけども、最初に言った通り、このパーティーですね、見てもらったら分かる通り HP が少なくてですね、半分の発狂に耐えれませんでした。はい、しかし、最初に言った通り、最初に見てもらった通りのパーティーで組んでもらうと、HP が8万2000になるので、それで耐えてください。はい、本来はそこで耐えてもらって、あとは同じようにずっと6色を、組んで削るだけです。はい、申し訳ございませんでした。ちょっとね、やり直す勇気とスタミナがありませんでしたので、このままのテイクを使いました。申し訳ございません。最初の画面に出てたパーティーで組んでもらって、普通にやったら勝てます。あの後も普通に6色組んでもらえれば勝てますので、そちら参考になればなと思います。武器の代用とかも、まああるものはあると思うので、ぜひボックスと相談しながら頑張ってみてください。ということで本日は以上です。チャンネル登録、高評価よろしくお願いします。それではさようなら。